私たちの人生の王様。なぜなら、私が伝えてきたこと、つまり私自身が受け取ったことは、聖書のコリント15章3節によれば、キリストが私たちの罪のために死んでくださったということだからです。シャローム、主イエス・キリストの愛する友よ。2000年以上前、エルサレムでポンテオ・ピラトは、ユダヤ人の大ナザレ人イエスを十字架にかけるように命じました。おそらくピラトは人々の間に恐怖を植え付け、自ら新しい王を任命したいという人々の願望を抑え込もうとしていたのでしょう。この声明の背景を続ける前に、私はインターネットソリューション、インソルのクリスチャンス・ハルト氏を招待し、時代の美しい家族、ケシア、バハテラカ氏への称賛とともに次の称賛を伝えてもらいます。奉仕せよ、もっと真に奉仕せよ。神はまず私に仕え、奉仕せよ、もっと真に奉仕せよ。愛して、もっと本気で愛して、愛して、もっと本気で愛して、神はまず私を愛し、愛して、もっと本気で愛して、許して、もっと心から許して、許して、もっと心から許して、神はまず私を許し、許してください、もっと心から許してください。ユダヤ人の王、これは当時のオリジナルの考え方でしたか？おそらくそれは、マギがユダヤ人の新しく生まれた王はどこにいますかと尋ねた時に吐き出され始めたものかもしれません。マタイ2章2節。マギはこの約束の成就を待っていました。なぜなら、子供が生まれたからです。政府は彼の肩にあり、彼の名前は、イザヤ書9節5節にある、素晴らしい助言者、力ある父、永遠の父、平和の君によって言及されました。彼らは、イエスが約束の中で言及されている御子であると信じていました。その後、キリストが十字架につけられた時、ある人々はイエスをあざけりました。あなたが天の父の子なら、十字架から降りてきなさい。マタイ27章40節。彼らは、イエスが本当に王であるかどうか知りたかったのです。しかし、イエスは十字架から降りられませんでした。十字架の本当の意味は、キリストが私たちの罪のために死んでくださったことです。1コリント15章3節。私たちの罪の代価を支払ってくださったキリストが、ご父の許しを可能にしてくださったのです。天の御父の許しを受け入れ、イエス・キリストに救い主であり主であることを求める人は、神に適切に仕える答えしか与えません。彼は私たちの人生の王です。アーメン。今日のインスピレーションは、イエスは私たちの人生の王であり、私たちは生涯をかけてイエスに仕えなければなりません。